ちゃん男はつらいを映してくれん。みっちゃん男はつらいを映してくれん。守りますか。みっちゃんみたいに動くやつ。ああ、これ縄切りだな。いいじゃないと思う。長いような気がするけど。何悪いけど縄切りじゃないよ。長いよね。太刀のような縄切りのような感じがするけど。あれ赤松さん尻尾がなんか見えるよ。太刀のような気がする。赤松のような気がするけど。これで隅地だろうな、きっと今日は。ああ、柴田さん今日はもう、隅地だよ、隅地今日はもうこれであれだな、打ち止め。打ち止めよう。打ち止め。リリースする予定だったけど、これはどうする？どうする？これはリリースサイズだけど。十何キロはあ、10何キロね。リリースしないわけね。これは自衛隊からだ。これが一番高いわけ。今日はあんなこんなにする巻く必要なかったね。リリースできないって。一番高いわけ。今日はあんなこんなにする巻く必要なかったね。リリースできないって。
尻尾がなんか見えるよ。こっちのような気がする。赤町のような気がするけど。これで隅市だろうな、きっと今日は。ああ、柴田さん今日はもう、隅市だよ、隅市今日はもうこれであれだな、打ち止め。もう一目よ。打ち止め島小屋の。リリースする予定だったけど、これは4、5どうするキロでしょ。どうするこれはリリースサイズだけど。十何キロは自衛あ、10何キロね。リリースしないよけど。これは自衛隊のだから。これが、じゃあ男は辛いを映してくれん。これさんとこ行く。青木ないんじゃないかな。守りますか。金ちゃんみたいに動くやつ。ああ、これ縄切りだな。あ、そうか。いいじゃないと思う。長いような気がするけど。何悪いけど、縄切りじゃないよ。絶対に。長いよね。太刀のような縄切りのような感じがする。そうじゃないだろうね。残念なはずよね。ですよ。カメラ映すの？やばい、もう一度。じゃあ男は辛いを映してくれん。